雷鳴が轟き、稲妻が駆け巡る。ここは世界有数の雷地帯、オーストラリアのノーザンテリトリー。雨季の3ヶ月間、毎日雷が広い大地に落ち続けます。顔の化粧は雷を、白い絵の具は雲を表現しています。先住民族アボリジニの人たちの祭りです。大地に雨をもたらす雷をあがめ、雨季を迎えるこの時期に古くから行われています。このオーストラリアの雷多発地帯で不思議な体験をしたカメラマンがいます。それは稲妻が走る直前のことでした。As far as the hair standing on end, you hear a metallic clicking in the sky. That's all the static electricity around you. And you think, oh, something's going to happen, and then your hair all stands up on end, you know. 実は稲妻が光る直前、肉眼では捉えられない見えない雷が発生しているのです。その全貌を記録しようと、世界で初めての挑戦が始まりました。まあ、ちょっと様子見てみて。立ち上がったのは雷おやじの異名を取る研究者。見えない雷を捉え、落雷する位置を事前に特定しようという試みです。雷を探知する高性能のアンテナと NHK のハイスピードカメラをつなぎ、見えない雷の撮影に挑みます。10分の1秒前とか5分の1秒前にどこそこっていうのまでピンポイントで分かるようになればね、究極落ちてくる直前にはここに来そうだっていう、そんなこともエレクトロニクスで処理できればですね。映し出された見えない雷、2万分の1秒単位の姿です。不思議の多い雷の世界、その知られざる姿をアルファベットの A から Z で紐解いていきます。